皆さんこんばんは、ティライです。あ、今日はオルビットの話をちょっとやってみようと思います。あ、オルビットの新しいミュージックビデオが出たんですけど、この曲めっちゃ良かった。最近聴いたボーイグループの中で曲のスタイルが一番僕に合う曲だなってそう思いました。特にこの部分ちょっと聞かせますね。この部分めっちゃ良くない？この部分がめっちゃいい。この部分がめっちゃいい。特にこの部分がめっちゃ主軸になってちょっと今聴いてるんですよ。ミュービーにはこう4人が出るんですけど、歌は7人全部歌ってるみたいな感じかな。そして歌詞は順が作ったんだって聞いたんですけど、すごく良かった。あ、そしてこう ABC の CM、こう ABC の CM も見たんですけど、この CM もめっちゃ良かったんですよ。こう初めての CM らしいですね。日本のテレビに出てるのかな。僕も皆さんが教えてくれて見たんですけど、めっちゃ良かった、本当。まあこの CM は一緒に見てみましょう。めっちゃ良くない？ダンスもめっちゃかっこいいし、僕たちは同じ星のもとでつながっている。ABC マート。まあこれで終わりなんですけど、めっちゃ良くない？なんかめっちゃかっこよくないですか？なんか僕たちはつながっているって、なんかめっちゃ良かったこの CM。こう CM に出た歌はユニバーですね。こうダンスもめっちゃかっこよかったし、こう韓国と日本がつながっているっていうそういう感じがめっちゃいい感じだった。こう洗練した靴のデザインも綺麗だったし、このオールスター、僕の高校の時にほんとめっちゃ人気だった、ほんとめっちゃ大人気だった靴なんですけど、僕にもそれで思い出がある靴なんですよ。このコンパス、僕も今もよく買うんですよ。このコンパス、韓国にもオルビットが宣伝したやつあるのかな。今度 ABC 行ったら見てみようと思います。そしてファンクラブも1年になったらしいですね。初めての CM まで本当に おめでとうございますね。まあこれからもいいことがいっぱいありますようにこう願いますね。まあ今日はここまでです。僕の動画見てくれてありがとうございますね。ラクラク。